丸山橋より上流方、塩谷川は、北海道小樽市西部を流れる二級河川。塩谷川水系の本流である。小樽市塩谷五丁目の小鉢山北西斜面に、源を発し北流する。塩谷丸山の脇を囲うように流れ、塩谷三丁目付近で支流の五女沢川を合わせる。以降は、コンクリート護岸が整備されているが、流域の大部分は山地であり流れは急である。 小樽環状線に沿って谷を降り、国道5号の満世橋を越えると、すぐ、日本海へ流出する。周辺は、潮や海水浴場である。流路延長9 0トルのうち、潮谷4丁目付近により下流4 9トルが二級河川に指定されている。潮谷市街地は北を流れる稲穂沢川流域にあり、こちらは、川の両岸に沿って、小集落が並ぶのみである。 一般的な説では、アイヌ語の修矢に由来するとされる。サバネクルが岩に鍋をかけた、内し鍋の形をした岩があったという。ホロイズミ郡エリモ町にある、諸屋同様、ソヤに基づくという説もあり、特定に至っていない。1985年から1986年にかけて、塩谷四丁目北部に、砂防堤が建設されている。 そこよりほど近くに塩谷浄水場があるが、1994年に給水先を天神浄水場に切り替えて、以来河川からの給水は休止状態にある。河川回収は未回収区間が残っており、重要水防区域の整備は検討段階である。水質については1979年頃、流域のガス会社が隠し、パイプを使用し夜間に、 タイマーで汚水を放出していたことが問題になった。アイヌゴチメリスト5支部公共土木施設の維持管理基本計画小樽市議会会議録平成15年、決算特別委員会小樽市議会会議録平成12年、第3回定例会。ありがとうございます。